キュッと人気エコキュットランキング2月編。イエーイ。第3位、コロナ CHP-E37AZ1 コロナの高圧のモデルが第3位にランクインです。2階以上にお風呂がある方も使っていただけるモデルになっています。第2位、パナソニック HES37LQS 安定のパナソニック人気商品が引き続き2位にランクインです。そして第1位はコロナ CHP37AZ1 圧倒的コストパフォーマンスがいいこの機種が引き続き1位をキープ中です。コロナ強いですね。アフターフォローが手厚いメーカーさんと言われているので皆さん安心してご使用いただけます。おめでとうございます。ありがとうございます。